じゃあ森田、またさっきのちょっと先に思った通りにやってみて。手前っていうか見えるところにネジあるじゃん。これ、知ってる知ってる。ネジ入れるやつ。はい。持ってくるこっち。あともう一箇所外しちゃって。でこれ外す際に爪の位置がここだけ書いてあるんですよ。三角でこういってここにも爪の書いてあるんですけど、ちょうどここにあるかって言われるとここにあるんですけど、外す際に気をつけていただきたいのが、いきなりこうやっちゃうとここの爪が割れちゃうんですね。なんで開くところをちょっと探り探りちょっとやってもらって、あんまりこうグッてやっちゃうと割れちゃうんで、ゆっくりこうやっていけば簡単に外れちゃうんで。でこう実際割れてるから、こうやってやると、であんまりこっち側にやると爪の位置が書いてあるんですけど割れちゃうんで。割れてるのどうだっ
ここ中なんだけどもう一段階後なんだけど、こうで爪がこれなんですよね、このちっちゃいこれ。で次外すのがもうこの黒いこの爪かかってますよね。これ本来4箇所かかってるんですよ。で外す場合はもう普通にこうちょっとあれですけど、でここも気をつけてもらいたいのが、ここあんまりこうグッてやっちゃうとここが割れちゃうんで、どうもこれが抜けちゃうんで。気をつけてやってみてください。そうですね。でこの黒いのがこの爪を外すと外れるんで、このそうですね、軽くやるともうそれで外れちゃうんで、そうですね。でも外れます。で外す際に気をつけてもらいたいのが、この金属のここが外れちゃうんですね。でここがすごく外れやすいんで、ここは押さえながら、でこっちが反対側に。でこれも実際こう動くんで、そうですね。それでもこう外せます。これでこうそれで一応分解はここまで。